気持ち悪いよねこれ。ほら、皆さんこんにちは、ジャッキーです。はい、今回はですね、10分ほどあれば簡単に完成するきゅうりのボリボリ浅漬け、ほんとあっという間に作れるんで、ご飯のお供やもうちょこっとしたおつまみなんかにも抜群。そして今回はきゅうりの美味しさを一段アップさせる、ちょこっとひと手間かけるだけでね、本当に美味しくなるアク抜きの方法も紹介しましたんで、ぜひ最後の見てね、やってみてください。マジでやばいっす。それでは一緒に作りましょう。チャンネル登録お願いします。それでは材料から紹介させていただきます。きゅうり2本約 200g です。梅昆布茶小さじ2杯、もちろん普通の昆布茶でも OK なんですが、私はこの梅昆布茶がおすすめ。ごま油小さじ2杯、材料は以上です。まずはこちらきゅうり、美味しさをねアップさせるアク抜きの方法を紹介します。まずこのヘタをね1センチぐらい切り落としてください。はい、このヘタ大事なんで捨てないでくださいね。はい、よっと。はい、こんな感じ。そしたらこのきゅうりちゃん、ヘタを持っていただいて、この切り口のとこに当ててね、くるくるくるっと、はい、回し倒してください。そうするとほら出てきた、わかります？なんか白いウニウニみたいなのが出てくるんでね、これ30秒ぐらいやってください。はい、これがキュウリのアクで、ギ酸って言うんですけど、このえぐみなんかの元になるんでね。はい、こんなもんぐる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 回すと、どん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 出てきます。もうこの片方だけで OK。 なんかね、この皮の付近にこのギ酸がいっぱいあってね、ぐるぐる回すことでどんどん出てくるらしいんでね。はい、このヘタを持っていただいて、はい、くるくるくるってこう30秒ぐらいで OK なんでね、こすりつけてください。もうどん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 湧き出てきます。見て、ちょっと気持ち悪いよねこれ。ほら、はい、これしっかりねくるりんちょーしてアクを出してください。はい、そしたらこれね、さっと水を洗いしちゃいます。こちらアク抜きして、さっと水洗いしたきゅうり、丈夫なビニール袋などに入れてください。そして綿棒などで軽く叩き潰します。はい、こんなもん、ちょっとひび割れを入れる感じですね。あんまり細かく潰しちゃうと水が出てべちょべちょになるんでね、ひび割れ入る程度で OK です。はい、こちらね、叩いてちょっとひび割れを入れた状態のきゅうり、こんな感じですね。そしたらこれもう袋の中で手でポロポロとちぎりながらね、適当に分けてください。はい、こんな感じ、パリパリっと割る感じで食べやすい大きさにしていきます。こう叩き割って断面をギザギザにすることでね、味なじみが良くなります。きゅうりの方、適当にね食べやすい大きさにポロポロっと割っていただいたら、はい、こちら梅昆布茶小さじ2杯ね入れてください。はい、ここのね味の濃さの調節をお好みでできるんで、まあ1杯から2杯ぐらい、これも好きなだけ入れてください。あんまり入れすぎると辛くなるんで気をつけてください。そしたらこれね、口のとこをちょっと閉じてフリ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 してください。はい、こんな感じ、全体的に梅昆布茶をなじませる。はい、しっかり絡める。はい、これで OK よ。はい、あとはねごま油、これも小さじ2杯ぐらい適当に入れてください。もう目分量で OK よー、完璧。はい、そしたらこれね、全体的にちょっともみもみしてさらになじましてください。はい、こんなもんで OK かな。はい、いい感じね。はい、ここポイント、ここで空気をできるだけ抜いてください。はい、そして袋の口を閉じて OK。 この状態でもうすぐに食べても美味しいんですが、冷蔵庫の方でね20分ほどなじませるといい感じになって、マジでうまいんで、ちょっとだけなじませるのおすすめです。じゃあ味がなじんだら早速食べちゃいましょう。はい、完成。たたききゅうりの即席浅漬け。それでは今日もいただきます。うーん、最高。きゅうりのシャキシャキの歯ごたえも最高ですし、やっぱね昆布茶ってうまみと味のバランスがめちゃくちゃいい。これなんぼでも食べれる。うまいわ。今回はね梅昆布茶使ったんで、ほのかにね鼻から抜けるこの梅の香りとごま油の香り、実はめちゃくちゃ相性いいです。そしてきゅうりを美味しく食べるためのアク抜き、あれくるくるくるやってみてくださいね。いろんな料理でも使えますし、ちょっとこするだけなんでね、きゅうりの美味しさがね一段アップします。うますぎ。